前それ本当か？ちゃんと調査してきたのか？はい、しっかりと向こうの星の住人になりすまして、抜かりのない調査をしてまいりました。スポーツのことを聞いてるんだぞ。本当に間違いないのか？はい、本当でございます。空気的にも一番メジャーかつ重要な位置づけとされているのが、今報告しました競技でございます。本当なんだろうな。1対1の勝負で相手を線から出したら勝ちって。はい、間違いございません。なんだその子供でも半日で飽きるような競技は。だとしたら後のスポーツどんだけしょぼいんだよ。確かに、そう言われてみればそうでございますね。で、みんなそのスポーツで強くなるために太るんです。本当なのか？そんなバカみたいな発想あるか？相手を線から出しやすく、もしくは出されにくくするために太るって。これが本当なのでございます。そんなスポーツやるやついないだろう。それがなぜかいるのでございますよ。だいたいスポーツを子供の頃にやり始める時っていうのは、かっこいいユニフォームに初めて袖を通す瞬間っていうのが一番テンションの上がるポイントだったりするよな。はい、もちろんそうでございます。で、今言ってたそのスポーツをやる時の格好っていうのが裸です。だから本当なのか？お前それコメディアンと間違えてないか？本当なのでございますって。普通太っている人っていうのは自分の裸を人前で晒すのを嫌がるもんだろ。何堂々と見せちゃってるんだよ。確かに、私もあの光景を受け入れるのに相当な時間がかかりました。あんなに太ってる人が人前で裸になって、しかもわざわざあんなに変なヘアスタイルにセットして。変なヘアスタイルって何？それ初耳なんですけど。あ、すいません、言い忘れてました。なんていうか、頭の上に巻き寿司的なものを乗っけてるような髪型と言いますか。いや、だからそれもうボケじゃん。コメディアンっていうことでしょ。いや、スポーツ選手なんですって。その証拠にプライベートなんかでタバコを吸ったりとか、本当にちょっと素行の悪い行いをしただけで、マスコミからすごいバッシングされちゃいますから。なんで？人前で変な髪型で裸でなんかやってるような人たちがなんでタバコで怒られんの？それかわいそうじゃない？タバコくらいいいじゃん。まあでもお金めっちゃもらってるんで、そのくらいの不自由はあっても。お金めっちゃもらってんの？どういうからくりでそれしてお金がもらえるの？いや、思ってる以上にもらってますよ。そうなの？何それ。じゃあそうだ、うちの星でもそのスポーツを流行らせて、俺らも主催者としてちょっと儲けるのもありだよな。ボス、お言葉ですが、流行ると思いますか？無理だな。